はいどうも、楽しい美味しいご飯の時間ですよ。今日はねこれです。セブンイレブンの海苔弁当、ちょっと近づけようか。こっち来い、こっちに来い。セブンイレブンの海苔弁当です。いただきます。よし、おお、大きいね。いやー、美味しいね、白身魚。美味しいね、お漬物ね。はい、あー、はい、美味しい。もうね、前半戦から飛ばしていこうか。マヨネーズ先生、はい、どうもありがとうございます。はい、ありがとうございます。美味しいね、本当に。やっぱり海苔弁当っていうのは弁当界のチャンピオンかもしれないね。チャンピオンっていうことじゃないのかな、ふるさとか。ふるさとじゃないな、北海、もう分かんねえな。まあ美味しいですよ、美味しいの。バランスがいいね、本当に。はい、コロッケです。あー、美味しい。あー、なんでだろうね、本当に。このご飯の上に海苔が乗っかっただけで、海苔がペロンって乗っかっただけなのに海苔弁当って名前になる。元気が出るね、励まされる、励まされる。栄養的にも美味しいし、それにだから、その何がすごいかって、いろんなこう主役級のコロッケ弁当、白身魚ナフライ弁当、ちくわ弁当って言ってもいいじゃない。でもこれ海苔よ、海苔、この海苔がさ、ご飯の上に乗っかったらもう海苔弁当ってなっちゃうんだから。でしょ、これ下に挟まったおかかで、おかか弁当とかならないんだよ。この海苔がリーダーになるわけですよ。これすごいことだよね。で、今日はこれ海苔弁当だけじゃないんだ。これずっと前に買ったんだけど忘れてたんだね、これね。食べるの、やろうと思って食べるの忘れてたの。戦うあなたを熱く赤く、もう辛く、もうレッドチリトマトヌードルです。ちゃんと読まないでいいや、もうね、食べよう、何しろ食べよう。これはもう、これ結構前でしょね、え、食べるの忘れてたんだよ、これ。いただきます。ちょっと待ってね、まだ味が、まだ腹が減っては戦えない。まだ売ってんのかな、これね、辛口は。おお、来た来た、おお、おお、おいしいね。あ、いや、おいしいわ。時間というものはね、あっという間に過ぎていくものですよ。あっという間に過ぎていく、あっという間に年を取る。明日食べようと思って忘れたら、カップヌードルもいつの間にか日が経って。まだ売ってるのかい、チリトマトヌードルは。僕はね、味が濃いめが好きだから、いつもね、汁は少なめに作るの。
あ、美味しい美味しい美味しいよ。これはこれはいいね。もっと早く食べ、これね、もっと早く食べて美味しいかどうか分かってればね、また買いに行ったりしたんだろうけど、もう売ってないのかな。もう売ってないかもしんないね。もうどんぐらい前に買ったか忘れちゃったもん。夏だったか冬だったか、それさえも忘れた。ごめんなさい。やっぱちくわ美味しいわ。うん、うん、うん、よく計算されてるよ、ほんとに。あれ？これ唐揚げか、これ唐揚げか。そうだね、うん、唐揚げだね、美味しいね。うん、いいね。まだ塩水魚ぐらいは、分厚いねこれはね。もうコンビニのね、働いてる人はさ、よくね、我慢できるよね。もう置いたら消費に並んだらもうどんどん食べたくなっちゃわないのか、我慢できなくてさ。我慢するの大変だよ。だから木島はコンビニでは働けないね。あんだけ食べ物たくさんあったら、もう我慢するの大変でしょ。次々にさ、新商品が美味しそうなね、並んでくるんだから、新商品が。あ、大変な仕事だよ。そんなことであるコンビニの配送の人が大変だね。配れないよ、木島だったら。あれ食べたくて我慢できないから途中で食べちゃう。あれみんなよく我慢して最後までね、お店まで配達してくれて本当にありがとうございます。これ最後の方辛いな。あー、美味しかった。セブンイレブンの海苔弁当とチリトマトヌードル、レッドチリトマトヌードル。あー、ちょっと辛いな。美味しかったです。ごちそうさまでした。